こんばんは。さあ、今夜のスポパラはスペシャルゲストをお招きしています。早速ご紹介しましょう。シャルケの内田篤人選手です。よろしくお願いします。大人気だからね、みんな。名古屋さんも会うの久しぶり。いつ以来ですかね、ワールドカップの後のインタビューですか ね、 そうですね。はい、あの後かな。はい、内田選手、スポパラのスタジオには初登場ということですけど、はい、どうですか、この雰囲気どうですか。なんかおしゃれですね、思ってたよりいい感じです。あ、よかった。ねえ、スタジオには初登場なんですけれども、朝日テレビにいろいろな視聴映像が残っていましたので、今日引っ張り出してみました。もしかしても、はい、やっぱりこれだね。最初が6年生の頃ですかね。かわいいですね。あ、あれ、なんと解説が野森さんだったんですよ。この11番が内田選手ですけどね。細い。ターンして、さあ、そして棒引き紙がありました。いやー、これ貴重だね。覚えてます？覚えてます。1年生ですね、これは。なんで坊主だったんですか？1年生はみんな坊主だよね。そういうことなんですか。だいぶ貴重ですね。そうですね。1年生から出てることが、開けられたんです、頭。懐かしいな。懐かしいですか。静岡県に帰ってきたなっていう感じしますか。しますね。はい、嬉しいです、ね。で、静岡じゃないとこういう映像ってないから。ないんですよね、やっぱり。うん、嬉しいです。すげえ。はい。はい、まあ、早速聞いちゃっていいんですか、いろいろ。はい、今どうですか、やっぱりこう怪我の具合ってやっぱりみんな気になると思うんですけど。もうね、膝は全然大丈夫ですね。右膝手術しましたけど、もう筋力も戻ってきてますし、もうチームの練習もやれてるんで、試合には出れなかったんですけど、もういけそうな気がします。怖さとかやっぱりないですか。ちゃんと練習前に自分でアップをして膝を温めればいけると思います。まだやっぱりその怖さっていう部分では抜けきれてない。ずっと長い間痛い身を抱えたままやってたんで、頭にはやっぱりちょっと残ってるのもありますね。はい、それをもう消していくしかないんだよね、やっぱね。そうですね、練習やってどんどん自分から動いて恐怖心とかっていうのを取り除いていくしかないですね。まずはやっぱりこうちょっとずつそういう中ではこう膝のケアとかしながらですか。うん、練習終わった後もトレーナーの人にスキッキーでやってもらったりっていうのをやってますね。はい、まあ、そう考えると来シーズンに向ける気持ちっていうのはやっぱり強いですか。いや、もちろん試合出たいですし、まあ、シャルケ自体監督が変わるので、まあ、若い選手監督になるんですけど、僕の2個目なんですよ。はい、それでまたサッカーのやり方っていうのも、ね、変わるんで、僕もちゃんと準備しなきゃいけないなと思います。どういうこと要求されそうですか。いや、サイドの選手はやっぱり運動量とかじゃないですかね。ドイツはやっぱ激しいので、ボディコンタクトを恐れてたらやっぱり話にならないとは思うんですけどね。まあ、そういう中ではこう、ね、体を少しこう強くするって中で筋トレとかやっぱするんですか。いや、いつも毎日練習前練習後やってます。筋トレだったり、まあ、体幹とか膝周りっていうのを意識してやるようにはしてます。あとはやっぱりストロングポイントであるやっぱクロスの質とか、技術に関しては、一生懸命やってるんですけどね。どうやったら蹴れるんですかね。うまいじゃないですか。でもやっぱりドイツの選手ってやっぱそういうところをこう要求されますよ、クロスの質の部分ですごく。いや、もちろんボール1個2個ずれてもフォワードの選手すごい怒ってきますし。あ、そうなんだ。強く言ってきますので。なるほどね。内田選手、怪我から復帰されて、そういう怪我の経験もあって、静岡市内にトレーニング施設をオープンさせる、はい、ということなんですけれども。そうなの、はい、内田ラボというところなんですけどね。はい、ここですね。内田選手がプロデュースするコンディショニングラボ、それが内田ラボなんですね。明日17日静岡市のペガサートの地下にオープンするんですよね。このコンディショニングラボ、内田ラボというのはどういうところなんですか。僕自身長い怪我、大きい怪我をしたので、アスリートだけじゃなくて一般の人もこう姿勢が良くなりたかったりとか、体重を落としたりとか、もちろんアスリート向けでもあるんですけど、体を動かせるような施設ですね。はい、これ私も体験させていただいたんですけども、体の中からじわじわ効いてくるような感じがするんですよね。しかもこれ内田選手も同じトレーニングメニューで実際にやられてるということ。毎日練習で体幹とかやってますね、このメニューですね。はい、そうなんですよ、こういったね、整骨院の施設もありまして、コンディショニング、体のケアも十分にできるということですね。あ、
併設されてるってことですか。そうですそうです、マッサージだったり、体を動かしたり。それはいいですね、やっぱりね。改めてどういう人に来てくれて、まあ、高校サッカーで怪我してたりとか、もちろんじいちゃんおばあちゃんもそうですし、体を引き締めたいっていう人もみんな来てほしいですね。はい、内田ラボ明日オープンということです、はいはい、内田選手にはこの後番組の最後までお付き合いいただきます、はい、さあそれでは内田選手もとっても気になっていると思います。ワールドカップ最終予選を一緒に振り返ります。勝てばワールドカップ出場が大きく近づくグループ B 首位の日本はアウェーでイラクと対戦。前半5分、酒井宏樹のクロスに大迫、7分には大迫が粘り強くボールをキープ、こぼれ球に反応した原口、序盤から積極的な姿勢を見せると、続く本田のコーナーキックに大迫、先制ゴールを奪います。あ、もちろんクロスの質も良かったんですけれども、大迫のやはりポジション取りですよね。非常にこの落下地点に先に入ったってことと、ひねりながら頭に当てたっていうところが非常に素晴らしいですよね。どうですかこのゴールは。いや難しいですね、まあ、ゴール背中向けてるんでさすがですね。ただ幸先よく先制したものの、その後はイラクにボールを支配され押し込まれる苦しい展開。すると後半27分、ドリブルでペナルティーエリア内に侵入されると、こぼれ球を押し込まれ同点に追いつかれてしまいます。これじゃあこの失点シーンは、まあ、若干ね、こうみんなの足が止まったっていうのと、一つは判断のところ、吉田がクリアするのか、それから鹿島が取るのかっていうところの判断が少し迷ったっていうところが失点につながりましたよね。ここから試合は過酷な消耗戦に。気温37度を超える猛暑もあり、ピッチでうずくまる選手が続出。終了間際、本田のシュートはキーパー正面。日本アウェーでイラクと引き分けに終わりました。まあ、もちろん勝ち点3を、ね、取りたいゲームだったんですけれども、まあ、最低限の勝ち点1取れたっていうことはプラスに考えた方がいいんじゃないですかね。はい、まあ、これで日本はまあ首位ということですけれども、オーストラリアとのホームでの試合が、まあ、基本ここに全てかかってるんじゃないですか。ここは勝ち点差を取らないとやはり厳しい状況になりますから、まあ、ホームなんでね、絶対勝ってほしいです。はい、内田選手、はい、今の日本代表どうでしょうか。いや僕ももちろん加わりたいんですけど、まあ、それはね、まあ、まだ時間が来てはありますけど、まあ、やっぱ難しいですよね。やっぱみんな頑張ってるなと思います。環境とかいろいろあるし、コンディションとかもあるし、まあ、1シーズン戦ってきたんで、ね、まあ、次勝てばいいと思うんで頑張ってもらいたいなと思うし、自分もっていう思いもあります。その戦い早くね、はい、見たいですよね、はいはい、さあ続いては明日から再開する J リーグ、今週のエスパルスとジュビロの練習を取材しました。